shared our hopes, we shared our dreams. I miss him more than I realized, it seems. Your big brother, best friend forever. Like two peas in a pod, you did everything together. ちょっと前まで水木は全部諦めた顔になっちゃってたから、お気に入りのリボンをつけなくなった時と同じで全部どうでもいいやって顔してた。でも今はそうじゃない。諦めないでちゃんと悩んでる。私はそれが本当に嬉しいんだ。水木の好きなようにしていいんだよ。きっとどこかに絶対分かってくれる人がいるって私は思う。だってこんなに可愛い水木なんだから。だから行きたい場所に、居心地のいい場所に行っていいんだよ。でも怖いんだ。そうだね。水木はこれまで自分が大事にしてるものを分かってもらえないことがいっぱいあったもんね。これ以上傷つくのは怖いよね。そろそろ支度しなきゃ。あ、それでね、このトルソーを水木にあげたくて。さすがに大きくて持っていけないからさ、私だと思って水木の部屋に置いておいてよ。また前みたいに服を作りたいなって思ったら使ってもいいし。あと、はい、これ。リボン？うん、一番お気に入りの生地で作ったの。かわいいでしょ。いつかまた必要になった時のためにね。でも僕は。大丈夫だよ水木、自分の好きを無理に捨てなくていいんだよ。今まで話したことがなかったけど、私もね、何度も夢を捨てようと思ったの。でも私の作った服やリボンに水木が喜んでくれてたことを思い出して捨てずに済んだんだ。お姉ちゃん、いろんな人にいろんなこと言われるかもしれない。でも忘れないで、何があっても私は水木の味方だよ。水木が進みたい道を歩いていけるようにずっと応援してるよ。僕の進みたい道は。ありがとう、お姉ちゃん。まだ怖い。怖いけど、でも、僕、ちょっとだけ、頑張ってみるよ。うん。頑張れ、水木。お姉ちゃんもね。Kiki.